朝からちょっと重いかなって思ったんだけど、今日は約束通りトウカちゃんの好きなハンバーグにしたんだ。ちょっと自信はないんだけどね。さあ、冷めないうちに召し上がれ。俵型とは珍しいな。おお、ジューシーな肉汁がどんどん出てきてたまらなくうまそうだぞ。おお、リンネちゃんすごいね。ねえヨシノ、食べきれるか心配です。なんかテンション上がってきた。小鳥ちゃん、ヨシノちゃんも冷めないうちにどうぞ。ちゃんとみんなの食べる量に合わせてあるから。おお、ジューシーなうちにいただくのだ。いただきます。みんな美味しそうに食べてくれるから本当に嬉しいな。ちょっとシド、照れちゃうからそういうこと言うのなし。うん？どうしたのお兄ちゃん。学校だけど。転校してきた日にね、トウカちゃん。ん？そうだと思うぞ。リンネはすぐに私と仲良くしてくれたのでとても助かった。指導ってば、いきなり変なこと聞いてどうかしたの？え？ヨシノちゃん？どこでしたっけ？確か、ヨシノちゃんが指導の隣のマンションに越してきたとき、ほら、引っ越しの挨拶した時だよね。はい。多分そうです。そうそう、あの時は引っ越しいいわいいとかで逆にこっちがごちそうになっちゃったんだよね。嫌だな、シド君はまだボケボケなの？ううん、それより早くご飯食べて、遅くなっちゃうから。よしよし、それじゃあ私はそろそろ出るから、あとはよろしくね。今日は朝練ちょっと早めに準備しなきゃいけなくてごめんね。おお、リンネお姉ちゃん行ってらっしゃいなのだ。はーい、行ってきます。シド、どうかしたのか？ん？私はよくわからなかったが。シド、こ
このハンバーグはやはりただものではないな。旨味が後から後から溢れてきてうますぎるぞ。だろうヨシノ。はい、とても美味しいです。うむ、やはりリンネの料理は最高だな。シドウも早く食べるのだ。冷めるともったいないぞ。作れるオナゴがいいのか。なんでもない、なんでもないぞ。了解、お残しは許しまへんで。いや、何でもないのだ。少し考え事をしていた。うん、そうだな。では、早く学校に行くのだ。それではホームルームを始めます。今日は皆さんお待ちかねの球技祭ですよ。テスト前の最後の息抜きに思う存分青春の汗を流してくださいね。いつかくん、どうしたんですか。あらあら、大丈夫ですか。残念ですけど、仕方がないですね。もしも具合が悪いようなら、保健室に行って休んでもいいですよ。わかりました。でもあまり無理しないようにしてくださいね。先生。どうしたんですか、トノマチ君。持病の結核が再発したみたいで、それはいけません。トノマチ君、今すぐ病院に行きましょう。今は治療薬が進歩してるはずですから治らない病気じゃありません。でも結核は昔の病気だと思って治療をおろそかにしていては足元を救われてしまいますよ。いや、発作はもう収まってきたみたいなので。トノマチ君、昨今若年層の結核患者が増えてきているらしいですよ。病院までは私も付き添いますから、早く適切な治療を受けましょう。たまちゃん、いや生徒思いの岡峰先生。はい。先生の生徒の体を心配する気持ちがとっておきのワクチンになったみたいです。見てください。ご覧の通り、発作はもう収まりました。ふんふんふん。
ほら、先生のおかげで元気も勇気も100倍です。ふんふんふん。でも大丈夫です。病院には後で必ず行きます。先生のおかげで発作は収まりましたが、今日は大事をとって球技祭を見学しておきます。わかりました。それでは後でちゃんと病院で見てもらってくださいね。はいはい。それじゃあ皆さん、この間くじで決めた自分の出る競技と集合場所をもう一度確認してください。おい、いつか見たか、トノマチマジックを。お前だけサボろうったってそうはいかねえぞ。なんだよ、いつか俺の才能に嫉妬してんのか。まあまあ、そう熱くなりなさんな。俺とお前の仲だ。なんだろう、サボりたい時に使っていいからよ。できれば私も見学にしてくれ。私も指導と一緒に見学したいのだ。八神さん、咳の方は大丈夫ですか？そうであったな。基本こんな感じでどうだ。困りましたね。トウカちゃん、朝は体調悪そうじゃなかったよね。あ、いや、それは基本ごまかさないの。それはそうなのだが。トウカちゃん、どうかした？トノマチはよくて、なんで私がシドウと一緒にいてはいけないのだ。その発言は耳に余る。飛び市折り紙。自分に与えられた責務を果たせない者に指導と過ごす権利はない。どういう意味だ。指導と一緒の時間を過ごせるのは球技祭で結果を残した人のみ。あ、それ面白いかも。あなたが勝負を降りると言うなら、終わった後に指導と過ごすのは私。それなら私もちゃんとテニスを頑張る。頑張ったところで無意味。なぜなら結果は見えているようなもの。うるさいうるさいうるさい。私は球技祭に出るぞ。勝手にすればいい。勝つのは私。絶対
に負けんぞ。うまくまとまったんじゃない？トウカちゃんのためだよ。諦めなさい。指導がそう言うなら、お礼なら必要ない。あれ以上ホームルームを妨害されるとこの後の進行に関わる。なーにため息ついてんだよ。おい、ファッキンナイスガイ。いつか可愛い女子に引っ張りだこにされる気分ってのはどんなもんなんだよ。いやー、まさかトウカちゃんがトノマチマジックを使ってくるとは思わなかったな。感心したぜ。いつかくん、結局見学はいつかくんと殿町くんの2人でいいんですよね？はい、そうです。よろしくお願いします。わかりました。確かサッカーに出場する組でしたよね。それじゃあ球技祭委員会にメンバー交代の連絡しておきますね。チーム編成は交代用のメンバーと調整してください。大丈夫ですよ。2人とも自分の体調を優先してくださいね。それでもし調子が良くなったらみんなの応援をしてあげてください。はい、お任せください。それでは2年4組総合優勝を目指して頑張りましょうね。うむ、任せるのだ。トウカちゃん負けられないね。うん、だが私はリンネにも負けん。全力で戦うぞ。だからリンネも頑張れ。私も頑張るね。競技も部活でやってるラクロスなんだし。うん、指導。テニスとは一体何をするのだ？さあ、いつかこの世の楽園を拝みに行こうぜ。そんなもん、あとあと。まずは女子が先だっての。早く覗きに行こうぜ。固いことは一個なしだよ、いつかちゅわん。で、どこ行く、どこ行く。